山田太郎文科政務官が長年不倫関係にあったという前提の上で、その相手の女性に対して10万円の買春行動も買春行為もあったと、そういう疑いもある報道なんですけれども、そういった人物がその政務官を務めるということ の、 その資質というか、それの岸田政権 の、 その任命責任についていかがお考えかというのを聞かせていただきましょうか。昔と違って政治家は聖人君子というのを今求められる時代になりましたから、やはりそういった世間から訴訟を受けるようなことは特に政府側に入ればですね、私は十分慎むべきだというふうに思います。今の話の上で改めて伺うとすると、じゃあその、身体というか適任かどうか、そのあたりについてはいかがお考えでしょうか。どういう行為を行われたか分かりませんが、そういった行為を行うことと職務上の能力とはまた土俵が違うと思いますので、そこは岸田総理がよく考えていただいて、そういった非行行為があった上でですね、それを上回る能力があれば私は継続してもいいと思いますし、ご本人もそういう、能力が自分にあるというんであれば、あの方は特にインターネットとか非常に詳しい方ですから、そういうことをこれからのデジタル社会に生かしていただけるという、自信があるんであればですね、本人も職務を継続するということは受け入れられるんじゃないかなと思います。はい。これ冒頭見てもらいましたのは、ちょっと昨日の馬場さんの会見なんですけども、僕が昨日動画で取り上げた後ね、やっぱ僕だけがそう思ってたわけじゃないということがなんか分かってきまして、ちょっとそのあたりをシェアしつつ、この馬場さんの発言に対してのね、藤田さんの見解がすごかったんで、ご紹介差し上げようかなと思います。で、まず本題に先立って、チャンネル登録ね、よろしくお願いしますというのと、あとはメルマガ昨日の夜送ったので、家永三郎のちょっと大日本帝国に関する論考を紹介するみたいなのを、はい、書かせてもらってますので、興味あれば登録してもらえれば、土曜日のそれを配信で解説するイベントにもちょっと参加できるようにしたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。で、ちょっと早速、本題に入っていきたいと思いますけど、さっき見てもらった通りね、馬場さんが、山田太郎さんっていう自民党の文部大臣政務官が、不倫してたっていうことを認めたことで、辞任になった件についてね、この時はまだ辞任って決まってなくて、文春が不倫でパパ活やってます的な報道出てますって言ってた段階だったんですけど、その時馬場さんが、この件についてどう思いますかって聞かれたら、いや、なんか別に能力があるんだったら、プライベートで飛行してようがいいんじゃないですかって言って、記者が、びっくりしたんですよ。はい。で、記者は、その時にどういう反応してるのかって僕もわかんなかったんで、僕は YouTube で昨日取り上げましたけど、どうなのかなと思ってたら、思いのほか、なんか朝日新聞とかも大きく報じたり、今日は立憲の国対の人とかも、いや、なんかあの発言やばくねえかみたいなことを言ってて、で、その例を受けての藤田さんの記者会見っていうのがあったんです。で、藤田さんは、その馬場さんなんかこんなこと言ってましたけど、これやばくないですかみたいなこと言ったら、同じ立場をある種共有してるということを言ったわけです。ちょっとこれ早速見てもらおうかなと思います。関西テレビの鈴木です。よろしくお願いします。ちょっと今のに関連してなんですけれども、昨日馬場代表が、この問題についてのコメントをされた内容について、今朝の立憲民主党の方で、水岡参院会長がですね、馬場代表の発言について言語道断であるという発言をされております。お耳に入っていることか分かりませんが、そういったその各党とちょっとその意見が異なることについてどういうような感じになるか教えてください。代表は何て言ったんですか。代表はですね、そう非行行為があった上でそれを上回る能力があれば継続してもいいということもおっしゃいました。そこについて、参議会長は水岡参議会長は言語道断であるということで、責任を追及する立場ですね。はい、なるほど、ということでした。これだからこれ案件によると思うんですね。例えば犯罪行為であるとか、または大きな国益を毀損するような、意図的な
まあ、かなり恣意的な、そして悪意あるようなことがあった場合に、それは厳しく糾弾されるというケースもあるでしょうが、まあ、今回かなりプライベートに近いものでありますし、でそのちょっとそのディテールは私もあのなんか謝罪文みたいなのをちょこっとだけ読んだ限りでわからないですが、まあ、そのご家庭もなんか納得されてとかよくわからないですけど、まあ、ご家庭のこととその不倫になるんですか、不倫か売春かちょっとわからないんですけど、まあ、不倫相手についての謝罪ということを、まあ、私は読みました。でその上であのそれについてはやっぱり責めを受けるべきところを個人がご本人が判断されて、まあ、お辞めになるというところの線引きについては、まあ、それぞれが判断すべきであるし、でその業務についてはその、まあ、ことのいわゆる軽重と特殊性であの判断すべきであって、まあ、その一般論として申し上げてるんじゃないですかね、馬場代表は。だからその要するに週刊報道をされ、でそれが説明責任を詳細に果たす前にですね、週刊報道されたから、まあ、とにかくやめろっていうそういう非難ではなくて、まず責任説明責任を果たしてくださいと、その上で自分なりの責任があって、でも自分が取り組んできたことにプライドがあるんであれば、まあ、それは自信を持ってあの仕事としてプロフェッショナルとしてやるべきだと、まあ、こういう整理だと、まあ、私は認識しましたけども、まあ、ちょっと表現のところで何か言葉中を捉えられているのかもしれませんが、あの基本的には先ほど申し上げたようにご自身の責任をご自身で取ってもらうというところが原則かなと思います。こう、まあ、一方でその、まあ、立憲としてはその責任を取るべきっていうようなことを明言する中で、維新は割とそのそうはっきりとは言わないという部分からして、なんかこの党としての倫理観が違う、ここがそのいろいろ不祥事が維新やっぱり多いっていうことにつながってくるんじゃないのかっていう批判を受けかねない、ガバナンスがガバガバって言われかねないと思うんですけども、このあたりもう少しこうガツンと言うときはガツンと言うべきではないかなとも思いますが、いかがでしょうか。これだから問題によりますね。例えば、秋元さんの件とか、これ贈収賄で逮捕されました、贈収賄の疑いやったかな、ごめんなさい、ちょっと正式なちょっと名前あれですけれども、まあ、お金もらってたもらってないで逮捕されてますよね。これってやっぱり権力、自分がその持っている立場または権力によってある種の利益を受けているということについてはこれ大問題ですよね。それについては我々も相当糾弾してるし、もあのやっぱり批判もしてます。で山田さん政務官の件についてはあのことの問題があのプライベートなことでありますよね。でそのプライベートなことをかなりほじくってそこについてどうやあのっていうことを、まあ、糾弾し続けるっていうのは、いや僕はガバナンスの問題とは全く違うくて、それはあのもちろん適切じゃないと思いますよ。だから責めを受けてるんだし、それについてご自身が責任を感じてあの自分の身分について判断するということ以上にないと思いますんで、批判のための批判というのは私は必要がないと思います。フリーランスの安住です。あの確かにあの能力のある人はそれは、まあ、社会的に活用されるべきだと思うんですが、例えばあの企業経営者とかでしたらその論理は通用すると思うんですけどね、あの国会議員とかそういったのは公人であるがゆえんですね、やっぱりある意味なんて言うんですか、人格的なところも問われると思うんですよ。人の一票を、まあ、投じられてそれでまあ言ったら委任されるわけなので、そういった意味ではですね、今回についてはそのあの能力があるからいいとかの問題ではなくって、やっぱり公人としてあるべきなのかどうなのか、ましてあの文科政務官といって、まあ、子どもの教育に携わる職務の方なので、そういった観点ではどういうふうに思っていらっしゃるのかお願いします。あの私も自分の戒めとしてやっぱり政治家はある種 その政治における能力とそれからまあ人格、まあ、両方必要だとも思うし、でそれが、まあ、自分もパーフェクトとは思いませんから、まあ、そういうことを真摯に受け止めて人格を磨く、またはそれを、まあ、ある種の下世話な言葉で言うと身をきれいにし続けておくという注意を払うということは今 の政治家にやっぱり求められていることだと思うし、本来自分が信念を持ってやりたいことにもあの到達できないし、まあ、政治家 の今のこの令和の政治家の必要条件の一つだと思います。ただしですね、あのその人格や振る舞い、まあ、プライベートの振る舞いをどこまでそれを例えば
メディアや第三者が公開し、それがもし瑕疵があった場合に糾弾するかということについては、これは私は価値判断あると思うんですよね。でそれはどちらも真で、まあ、そういうことは、まあ、ある種人間だから許容しながら仕事っていうものを、まあ、優先して進められる人を好むという価値観も世の中にはあるでしょうし、でもそういうところをまあ、許さないと、もう清廉潔白のな人である、清廉潔白な人のみが政治に携われるんだという価値観もあるでしょう。そこは価値判断で私はどちらが正しいとは言えないと思います。ただ、まあ、自分としては、自分の戒めとしては、まあ、できる限りそういう、まあ、聖人君子を目指すのはなかなか難しいですけど、まあ、できる限りそういう人間性とか人格も含めてご支持いただけるようにまあありたいなというふうに思いますから、だからお答えで言うと、そこの価値判断というのは私はどちらかというとそうしたいなと思うけど、その考えについてどっちですかと言われると、まあ価値判断それぞれ尊重したらいいと思ってます。その考えですでしょうか。まあ藤田さんが何言ってるかというと、まあ、非行があった上でね、それを上回る能力があれば継続していいっていう馬場さんの立場についてね、自分自身も、まあ、非行は問題が、まあ、非行していたとしてもですね、能力が OK だっていうのを、まあ、踏襲してるわけですね、基本的には。はい。で、なんか今騒いでる奴らは、馬場の発言の言葉尻を捉えてるだけだと。極めて立憲民主党的だと。立憲民主党は批判のためだけの批判をしてると、まあ、いうことを言ってるわけです。で、ついこの前までであれば、この感じで押し切れたんですけど、なんか最近、なんか立憲民主党をディスって流すっていうなんかスタイルがね、あんま通用しなくなってきてて、鈴木宗男のところとか万博のあたりから結構顕著なんですけど、アホだなってバレてきてるんですよ。記者の人たちに特に。で今日はまあ特にカンテレの人とか G 通信の人とか、まあ、あと安住明子さんとかもそうでしたけど、これ藤田さん本気ですかと、結構びっくりしてたと思いますね。藤田さんなんかある種アドリブで答えてるような感じでしたが、馬場さんの基本スタイルについて一般論として問題なしってばいう言い方をしてたわけです。で、藤田さんの理屈でいけばね、まあこれはっきり言えば塀の向こう側に行くまでね、何やっててもお咎めなしなんですよ。特にプライベートについては。でも記者は逆にそういうスタイルだから、スタンスだから犯罪が多いんじゃないですかと。その一時が万事でプライベートでもうそういう好き放題やってもいいみたいなこと言うから赤坂大輔みたいなのが出てきたりとか、まあ笹川みたいな人が府議団代表になったりするんじゃないですかと、まあいう話をね、案に言ってるわけですよ。でも藤田さんとしてはあくまでそこは価値観の問題じゃないかと、まあおっしゃってるわけです。でもこれやっちゃうと、藤田さんのロジックで山田太郎議員を批判する方法ってまあないじゃないですか。でもこれ自分で結構矛盾してるのが、藤田さんって自分で政治家の必要条件だって言ってるんですよ。その人間的人格の優秀さっていうのがね、何か政策を実現するとかっていう観点でも。はい。政治家の必要条件ってことは、それがなかったら政治家になっちゃいけないって自分で言ってるくせに、なんか馬場の発言は OK だみたいなこと言ってるわけですよ。社畜やなって思いましたね。いや、本心どう思ってるかわかんないですけど、完全に社畜ですね、藤田さんは。個人の努力目標として自分は事故を起こさないように頑張ると。だから、でも、組織として事故は起きるかもしれないと、まあ言ってるわけです。はい。それガバナンスないって言うんだよって、まあ、言う話なんですけどね。で、不倫について言うと、なんか、そう、不倫っていうのを僕も特殊化する必要はないと思うんです。なんか、文春とかやっぱ見てると、みんな下半身ネタが好きなんで、関心で出るとやっぱ騒ぐじゃないですか。うん。でも僕は例えば芸能人とかの関心ネタとかってどうでもよかったりするんです。あとは一般人のね、そこら辺の男性でも女性でもいいんですけど、不倫してますみたいなの聞いたら、よくそんなことできるなと思って興味持ったりはします。で、なんで興味を持つケースがあるかで言うと、なんかね、結婚制度とかに挑戦しようとする人がいるんですね。その活動家的なマルチ動作動みたいな。で、なんか、まあそういう既存の秩序に対して、まあ革命的アプローチを取ることで、こう自分の、まあ自由を最大化しようという生態を持つ人に対してね、まあことの傾聴はもちろんあるんですけど、あ、そういう挑戦って確かに社会が変わっていくケースもあるので、まあ一般人としてね、それにチャレンジしていただくっていうのを僕はまあ否定する
権利がないと思ってます。はい。まあ、あとは、その、社会的インパクトみたいな文脈で言えば、確かに、例えば、不倫って、まあ、良くないって話はできるんですが、それぞれのね、個別の家庭の離婚の事情に関心持てって言われても持てないでしょ？はい。だから、なんかすごく社会的な影響度の度合いとかっていうので、まあある程度その見ていかざるとは得ないと思うんです。それ五ノ井さんみたいな自衛隊で性的被害を受けてたとかっていうのが、例えば個人間の問題ですよねってならないのと同じですけど、やっぱりこう公的な関心事になっていくっていうのは、単なる民法の不法行為だけにとどまらないところになる、当事者間での争いですよねにならないところがある側面っていうのは、僕は否定しちゃダメだと思うんですね。公職者ってやっぱ別なんですよ。で、これは別にダブルスタンダードっていうわけでもなくて、もともと公職者っていうのは、そう、自分たちがルールを変える側だったり、ルールを運用する側だったり、まあ大きなお金を動かす側だっていうことで、ある種特殊な存在なわけですよね。で、だから特殊な存在に値するかどうかっていう観点で、まあ、単に塀の向こう側に行かなければ OK ですよっていうのはダメでしょっていうのが、まあ、社会規範だと思うんですよ。でもそれを、なんかそのモラルがだから2段階あると思ってて、だから大臣規範とかって例えばあって、正確にはだから国会議員よりも、そういう行政の構成員の方が、より高い倫理観が求められるみたいな感じになってたりするじゃないですか。で、ある種ここ10年、15年ぐらいで起きてたことって、このモラルの段階を全部突き崩してくるっていう行為、だったとさえ、まあ言えると思うわけです。だから大臣規範違反してますよねみたいな話に国会でもなったことあるんですが、いや別に刑法に触れてませんけど的な居直りがよく政治家からもなされてたわけですよ。で、その逮捕されてないから OK って、まあ、言うたらターシー理論ですよね。ターシー理論に陥ったらどうなるかっていうのはもう江戸国を見てたらわかるじゃないですか。維新見ててもわかるし。そこに落ちないように、一応少なくとも公職者はしてくださいねっていうところに、別になんか難しい話はないと思うんです。だから、広末涼子さんみたいな人だろうが何だろうが、不倫してて、確かに影響力大きい。で、青少年の教育によろしくない。だから、ある社会的制裁を受けてるんでしょう。ただ、まあ、その、ルールメーカーではないので、広末涼子さんとかは。僕はだからそこに対して、いや、そこまでなんか言う必要があるのかなとか、なんかそれを踏み越えて好き放題やりすぎじゃないかとかって思ったりはするんです。で、なんか会見でね、旦那が謝らされたりしてるじゃないですか。いや、なんか違うくねえかって思うんですけど。うん。でも政治家については、その、法律を守る気があるかないかっていうのがやっぱ大事だと思うんです。法令遵守意識が高くないと困るってそんな難しくない話でしょ。で、山田太郎さんは、その文春を訴えるとは言いつつも、不倫をした。民法に抵触するっていうことは認めてるわけです。自分で。だから政務官辞めてるんです。でもこれプライベートの問題だからって言って、まあ当時はだからまだ辞めてない段階だったんですけど、馬場さんが山田太郎をかばうようなことを変に言ったもんだから、まあこの法令遵守意識が低い組織だなってやっぱり、まあ露呈してしまったわけですね。で、その塀の向こう側に行かなければ OK 理論の危なさで言うと、杉田水脈みたいなのどうするんだって話になるんですよ。杉田水脈民法で名誉毀損とかで負けまくってるじゃないですか。で、まあ先般はね、行政機関から人権侵犯認定を受けたわけですよ。で、ある人を、議員辞めろっていう法理がなくなっちゃうじゃないですか。僕はだから杉田水脈が辞めろっていうロジックは、まあ別に市政にもいてほしくないけど、せめて公職者ではあるなよと。そう、同人系のところで盛り上がっといてくれよと、せめて。その公職者として社会一般に影響を与える側、ルールを運用する側だったり、ルールを作る作成過程に少なくとも入らないでくれって。まあそういう理屈しかないと思ってて、はい。で、杉田水脈みたいなモンスターと山田太郎みたいな人を、僕は同じ、その尺度でね、評価するっていうことは十分、可能だと思います。だからその下半身かどうかにね、なんか執着しすぎな人が多いかなと思ってます。まあそれ、文春は PV 撮れるんで、それをこう、積極的に報道するっていうのはわかりますけど、公職者であることっていうのを、こう、軽んじてはならない。で、これ、維新ロジックで言ったら、最高裁判所長官がね、不倫しまくってましたとかでも OK なんですよ。でも、普通に考えたらドン引きするじゃないですか。いや、それはやばいだろうと。そういう社会的な法的秩序が崩壊するぞと。とかってなるじゃないですか。だからこそ、そうしないように厳しい目線で、社会的に見ましょうねって、これ、だから民主主義社会の、まあ、コンセンサス
だっていう、まあ、ことになるのかなと思います。はい。まあ、いろいろ話しましたが、いかんせんでも謎なのは、なんで鈴木宗男はあんなに必死になって除名しようとしてんだよって話じゃないですか。あれ、よくわかんないですよね。で、今回の山田太郎擁護もね、その辺、やっぱり謎です。その理屈で言うんだったら。まあ、でも最後にちょっと余談で話しておくと、まあ、この手の関心モラルって、まあ、難しい問題ではあるんですよ。それはなんでかっていうと、うん、例えばね、その日本ってソープランドとか、デリヘルとか、あとなんだ、オッパブとかあるじゃないですか。で、あれって、いや、売春、買春じゃんって言われたら、以上だと思うんですよ。ただなんか法的行政運用として合法になってるわけですよね。まあその時点で言うたら矛盾してるじゃないですか、社会制度としては。はい。だからこそ、例えばね、ある政治家だったかな、当時。ある当時の政治家がおっぱぶいてたっていうので、めっちゃ叩かれて除名されてたことあったと思うんですけど、それと、そのパパ活と、例えば立ちんぼ何が違うんだとかって言われたときに、これ論理的に説明するってすごい難しいと思うんですよ。まあ一律にこれ全部ダメですっていうのもありな一方で、例えば運営許可されてるものは全部合法だ、問題ないんだっていうロジックも成り立ったりするわけです。その場合で言えば、例えば、オッパブはいいけど、立ちんぼとパパ活はダメだみたいな話になったりとか。うん。でも一方で、なんかこう人間の、なんていう、自由意志とかを尊重する人とかであれば、別に、これ自由恋愛じゃないのって言えそうな、例えば、パパ活の中でも多分その自由意志要素が強い恋愛感情が、まあ、あるとするとか、本人が OK って言ってるから、OK みたいなのを許すけども、許すし、オッパブとかも OK だけど、まあ、なんかちょっとこう強制性が伴うようなものはダメじゃないかとかっていうふうに言ったりするケースもあるし、これはやっぱりね、全部を筋立てて説明するっていうのは難しい問題だと思います。僕もだから、なんかそういう性に関するテキストの文章とかよく読むんですよ。だからこれ人間って、その性のモラル、正しい性のあり方について最適解みたいなのを出せてないんですよね。例えば民主社会にとって議会制民主主義っていうのが一つの正解、だというふうに認知されてるじゃないですか。だからこそそっちに向かっていくわけですよね。民主社会作る社会っていうのは、まあ、大統領制のケースもあるけど、結局は議会を用意するじゃないですか。大議制統治っていうのが、なんか一つの最適解みたいなのが、コンセンサスとしてあると思うんですけど、性については結構難しくて、僕もなんか北欧人とかの話とか聞いてて、なんかデンマークとかは、こう、売春みたいなのがフリーなんですよ。なんかそういう公式サイトみたいなのがあって、むしろだから登録してねと。登録しないでやってるやつは全部アウトですよみたいなことにするし、逆になんかフィンランドとかは近い国にありますけど、同じような北欧ですけど、まあそういう売春的なのを公的に認めるっていうことは当然やりませんと言ったりするんですね。で、ここって、だからデンマークとフィンランドの違いとかを見てるだけでも、難しい問題だなって、まあ1年か2年ぐらい前に思ったことがあって、だから僕自身もね、なんか、答えが出せたらいいなと思いつつ、全然答えは出せてないんですが、そういったなんか深い哲学的な問題とはちょっと今回の件、分けて考える必要があると思ってて、昨日もちょっとやっぱ話しましたけど、公職者であることのメリットデメリットっていうのは、社会的にまあある程度まず開示されてるわけじゃないですか。そこに就く人はこういうことが求められますよと。うん。で、開示されてる以上は、なんかそこに入っていく以上ね、そういう選択の問題として、より厳しいことが求められますよっていうのは、当然だと思うし、それだったらじゃあ政治がやらなきゃいいじゃんって話なんですよ、究極的には。まあ、民法って別に塀の向こうに入れられるわけじゃないんで、もう不倫どんどんしたいんですみたいな人が、社会的には多分存在するんでしょう。でそういう人だから、公職者につけない限りは一応存在していいよみたいになっちゃってるのが多分、法構造上だ、そうなってしまってるので、まあ、それが理想的な状態だったりとか、その人がそのままであっていいっていう意味ではないけども、少なくとも、そういった社会的に影響力が大きかったり、社会を変える側にはいてほしくないよね、という話、単純な話なのかなと思います。それとは別でね、まあちょっとさっき話したのが、その性の問題っていうのは、まあこう、
国によっても見方が違う。それこそいわゆるジェンダー平等が進んでるって言われてるデンマーク、オランダ、フィンランド、スウェーデンとか、あの辺でも結構分かれてるので、なんかその辺とか見てるとどっちがいいんだろうって簡単に答えは出てないってことですよね、社会的には。まあなんかこう、オランダとかは結構うまく運用してるのかなっていう印象は僕個人としては持ってますが、そこの難しい問題に行くよりは、まあ、法律を守る気があるんですかないんですかっていう、まあそこの話を公職者に問うていくっていうのがシンプルで良いのかなと。そしてそれが、まあ最も欠落している日本維新の会っていうのは、まあ、少なくとも公党としてあるべき存在でないということは、まあ今回の件をもって言えるんではないかなと思いますね。本日の動画もご覧いただきましてありがとうございました。役に立ったという方はチャンネル登録お願いします。ありがとうございました。